こんにちは。桜の間日本語ルームのゆきえです。皆さんは受け身が使えていますか？日本では学校で英語を勉強するときに英語の受け身を勉強します。でも実は英語ネイティブはあまり受け身を使わないと聞きました。英語では受け身をあまり使わないみたいですが、日本語では受け身をよく使います。今回は受け身をいつ使うかお話をします。皆さん、人生の主人公は誰ですか？主人公というのはドラマやアニメなどでのメインキャラクターのことです。人生でも主人公がいるはずです。自分の人生の主人公は自分ですよね。自分の人生は自分がメインです。だから日本語では自分のことは自分が主語になります。弟が私のことを叩きました。弟が私のことを叩きました。これも間違いではありません。正しい日本語です。子供は弟が自分を叩いたときに、弟が叩いたという場合もあります。でも、自然な日本語では、弟に叩かれたとなります。自分が主語の時や、話している相手とお互いに主語が誰か分かっている場合には、主語を言わないことも多いです。だから、私は弟に叩かれたよりも、弟に叩かれたという方が多いです。じゃあ、お母さんが私を叱りました。これはどうですか？私が主人公ですから、私が主語になりますね。だから、受け身を使います。お母さんに叱られた。誰かが私の足を踏みました。これも私が主人公ですから、私が主語です。誰かに足を踏まれた。足を踏まれた。泥棒が私の財布を取りました。泥棒に財布を取られた。財布を取られた。と言います。誰かが何かが私にそれをしたときには、私が主語になって受け身を使います。今の例は、叩いた、叱った、踏んだ、取ったなど悪いことですよね。受け身を使うときには、自分がされて嫌だというときに使うと習ったと思います。基本的にはそうです。自分がされて嫌だと思うときに使います。でも実は嫌だという気持ちじゃない場合に使うときもあります。嬉しいときに使うこともあります。プロポーズや褒めるというのは言うことですね。誰かが私に言いましたという意味が含まれた言葉を使うときには受け身を使うことが多いです。その場合は絶対ではありませんが、受け身プラスちゃった、でしまったを使います。プロポーズされちゃった、褒められちゃった。このちゃったも残念な時に使うと習ったと思いますが、実は残念な時以外に使うこともあります。もちろん、プロポーズされたんだ、先生に褒められたんだ、と、てしまったを一緒に使わなくてもいいです。受け身は嫌な時に使うのが基本です。でも、言いますという意味が含まれた言葉にも使うことができます。じゃあ、嫌な気持ちと
嬉しい気持ちは何で判断するのかというと、話している人の表情や声のトーン、シチュエーションなどで判断をします。彼氏にプロポーズされたんだ。え、嫌だったの？今は結婚したいタイミングじゃないんだよね。結婚したいしたくないタイミングってあるの？私はあるよ。うーん。今日先輩にカラオケ誘われちゃった。あれ桜子、先輩のこと嫌いって言ってなかった？嬉しいの？実は最近結構気になってたんだよね。前はあまり好きじゃなかったけど、最近は結構好きかも。このように言う時の表情や声のトーンなどで悪い意味かいい意味かわかりますよね。では、こんな時はどうでしょうか？あれ、たかしくんが泣いてる。どうしたんだろう？ああ、さっきしんじくんにおもちゃ壊されたらしいよ。そうなんだ。かわいそう。この場合も受け身を使っています。これは、たかしくんの気持ちになったので、たかしくんが主語で話をします。だから、受け身を使っています。じゃあ、この場合はどうでしょうか？田中先輩、元気がないね。どうしたのかな？なんか、彼氏に振られたらしいよ。ああ、そうなんだ。でも、田中先輩が浮気したから仕方ないよね。え、田中先輩浮気したの？そんな人だと思わなかった。ねえ、私も。田中先輩の彼氏がかわいそうだよね。浮気されたら別れたくもなるよ。今のは田中先輩の立場になる場合と、彼氏の立場になる場合と、二つの立場で話しているので、田中先輩が振られた、彼氏が浮気されたと言っています。人以外に物が主語になる場合もあります。鈴木さんが小説を書きました。これでも OK です。でも、小説は鈴木さんに書かれました。これでもいいですね。物が主語になって受け身を使う場合には、いつ書いたか、いつ作ったのかのいつを強調して言いたいときです。この小説は10年前に書かれました。この建物は1920年に建てられました。こんな感じで、いつを強く言いたいときに使うことが多いです。今、目の前に建物があります。この建物について話をしたいです。ここに建物があるので、この建物のことが私の頭の中に大きくあります。その場合、この建物を主語にします。最近建てたらしいよと言うと、建てた人の立場になって話すことになってしまいます。今はこの建物の立場になって話したいので、受け身を使います。あれ？こんなところにレストランあったっけ？最近建てられたらしいよ。この場合は、最近できたらしいよという方が自然です。建物の場合は、最近建てられたらしいよ。ビルそのものの場合だったら建てられたでもいいですが、レストランがオープンをした。このようにお店とか学校とかビルそのものじゃない場合には、レストランができたという方が自然です。また、材料を言いたいときにも受け身を使います。これ、綺麗だね。何でできてるんだろう。ああ、土で作られてるらしいよ。すごいね。土でこんなものも作れるんだ。土でできているでもいいです。これも意味は同じです。どちらでも大丈夫です。その時自分が使いたい方を使って構いません。これ土で作られてるらしいよ。これ土でできてるらしいよ。これはどちらを使っても自然な日本語になります。受け身ってすごく難しいと思うかもしれません。
でも、最初は不自然でもいいです。たくさん使ってみてください。使わなければ覚えることができません。何回も何回も使うことが大切です。もしわからないことがあれば、コメント欄などで教えてください。また説明をします。今日も最後まで見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。